おはようございます。ニャンニャンフルーツパラダイスです。今日も大宜味村議場課からマンゴー収穫していきたいと思います。もう少ないんですぐパッと終わらせたいと思います。鳥取マンゴーです。鳥取マンゴーですね。中で落ちています。このマンゴーも小鳥マンゴーですね。中で落ちちゃっています。真っ赤な美味しそうなマンゴーです。そうな大宜味村、今日の収穫量ですな。この収穫バッグの約1杯です。もうコンテナ1つ分も取れないですな。今日の終了です。3L が2コンテナで 2L が1つとちょっと、そして L が1コンテナあるかないか、そして M がもう1玉、そして規格外ですな。あまりにも大きいのとかあまりにも小さいのとかは規格外で1つ2つぐらいです。こんなもんですな。はい、今日の分のですな、箱詰めが全部終了しました。そして余ったやつですな。これがパックでスパーマーズマーケットに卸していきます。台風で落ちたマンゴーです。これほっとくと危ないのでこれは処分します。